どうも皆さんこんにちは、ハイボーシです。いろいろ頑張ってきたんですけどね、キンキになりたいわけじゃなかった。こう言っちゃうとね、おこがましい部分もあるんですけど、YouTuber としてのその持っている数字的な部分は、いいのかなっていう感じはするんですけど、ここまでね、選ばれたいと、近畿かなっていう。なんでですかね。M 足の M は、見るの M だった。参戦しないけど、トレンドに上がる。山掴みと一緒ですね。だから今後、本当に、皆さんには、自分が公認ミラーになるのが先か、山掴みが、参戦するのが先か、そこをね、楽しんでいただければなと思います。どちらが先か頑張っていきたいところではあります。多分これが最後なんでね、サンブレイクの公認ミラー発表に関しては1年後ですかね。多分早くて1年後かな。多分1年後に新作が出て、新作のその前の、いろいろアップデ情報、新作情報ですね。新作、プロモーションムービー第1、第2で、第4ぐらいまでね、あるとは思うんですけど、次の作品も。そういうところの、発表、生配信のところで公認ミラーになるチャンスがある。1年後ぐらいですかね。というわけで、公認ミラーになることはできませんでしたが、生配信、19日の23時ですね。多分10時頃から、22時から配信をやってると思うので、ぜひ、何も見ることはできませんが、おそらく、天妻合戦の参戦を見届けることができるかなと思いますので、よろしくお願いします。いや、何も映んないんだよな。何も映んないし、何も聞こえないんだよな。ゲストのモンスターの反応は見れるかなと思いますので、楽しみにしていただければなと思います。というわけで、サンブレイク発売されてから、アップデート第1弾、去年の6月ぐらいですかね。だからもう10ヶ月の間、応援していただきありがとうございますね。本当にそこに関しては感謝しかないです。そして1年後にお会いしましょう。ありがとうございました。